般若の呪い。鬼の犬がクロードの匂いを嗅ぎ当て、遠吠えを上げて主を呼んでいる。やめたかに見えたが、ただの思い違い。クロードを生け捕りにしろ。これはわしの巻物、よくぞ見つけてくださった。あの日から対馬は我の血肉となり、古来より熊は猛虎兵に捕まり腹をすかせたままだ。クロードを食おうというのか、うなり声を上げている。死んでもらうぞ、さらばだ。イオの思惑を止める手立ては一つしかない。その魂を食われる前に僧侶たちを救うことだ。クロードは鳥居を抜けると怪しげな村に出た。その光景に思わず息を呑む。ジハロー、イオが送り出したのは鬼の杖。クロードの首を切り落とさんと高ぶっている。死んでもらうぞ、さらばだ。
ください。主の尽力は水泡にキスだけ。イオの勢を全て倒さぬ限り捕虜を守りきることはできない。地獄に落ちろ。ここです。捕虜の体は無事であったが、魂は塔に食われていた。捕虜だけではこの死地から逃れるのは難しい。死んでもらうぞ。せんなきことを。捕虜の魂は救い損ねたが、イオの分身を打ち倒し勢を退けた。イオの声はもう届かない。なれどイオは敗れたのか、もしくはすでに他の地へ狙いを定めたのだろうか。